世界最大の魚ジンベエザメの生まれた場所が謎。実は赤ちゃんはほとんど見つかっていません。なぜかというと、どこで生まれているのかがはっきり分かっていないから。これが長年の謎なんです。これまでに見つかった赤ちゃんはわずか数十センチほど。しかも一度にたくさんの子供を産むことが分かっています。さらに驚きなのが、卵ではなくお腹の内で育ててから産むということ。しかしその出産場所は今でもほとんど分かっていない。巨大な体とは裏腹に生まれ方は謎だらけの生き物、それがジンベエザメなんです。